皆さんこんにちは、ヘルミアです。相方のマリサだぜ。本日は対抗立志伝庭長秀編パート3。前回は城主になって、反米はじめ有能な部下4名を加えたところで、今回はその続きからだな。部下には今まで自分がやってきたような、種名を与えることができ、能力の訓練から、軍資金調達、敵の城の破壊と、部下の長所、あるいは短所を補う訓練などを行っていけそうだ。しかし全体的にまだ身分は低めかつ、突出したところは突出してるんだが、ヘボいところはヘボいため、なかなか相性のいい任務を与えられないな。少なくとも、最初に選んだ4人は将来の家老候補になってほしいと個人的に思っている。ってことで、ニワちゃん同様軍事も内政も、ある程度そつなくこなしてほしいため、まずは戦いにおいて使い勝手がいい弓術あたりから訓練させていくよ。しかし隊長、反米や孤独や、まあ弓が神の太田さんはまあ戦えるとしても、さすがに統率13、武力7の村井の爺さんを戦わせるのはなかなか厳しいんじゃ。爺さんは弁説や霊法、作動も鍛えれば高そうだから、外交交渉で役立ってくれるに違いない。自役の反米、弓の太田くん、水分や忍術までそつなくこなす孤独、そして外交役の村井の爺さん、そして総大将は我らがニワちゃんだ。ふっふふ、妄想してたら興奮してきたよ。キモいからやめていただいて。さてぶっ壊れ技らしいけども、僕は使える小技は使いたい時に使うと、米を転がし、まずは最低限の軍資金を調達していかないとね。城の兵数も訓練度も足りていないから、現在与えられている北畑攻略なんか、すぐには行えそうにもないからな。まずは最低限でいいから基盤からしっかり作っていくつもりだよ。逆にあんまりちんたらしていると、遅かれ早かれ武田が攻めてくるだろうから、それにいきなり踏み潰されないようにしないとだね。米を転がしまくった結果、20万貫弱は軍資金が手に入った。しかし最低限含め上げてほしい能力、また徴兵基盤がボロボロのため、まだまだ準備は必要そうだが、もっと即戦力になるやつをどこかから引っこ抜いてもよかったんじゃ。っていう発想は隊長にはなさそうだな。制圧した城の武将を報酬的な扱いで、登用するならともかくとして、やっぱりしばらくはこの5人を基軸に頑張ってみたいじゃん。ってことで低すぎる訓練度を自らの采配で上げていき、マックスの徴兵は無理だけど、最低限の兵士くらいは整ったので、いよいよ北畑攻めを行っていこうと思う。正確にはそろそろ行かないと、ノブちゃんが全部落としてしまいそうな勢いだったため、動画的に行かざるを得なかったんだけどな。まあ全体的に弓の強化合宿を行い、それがどこまで、特に野戦で通用するかを見るには手頃な相手だ。攻め込んだ場所の相手の城の兵数は5000人程度で、かなりガタが来ていたようだ。となれば、奴らが助かるとすれば援軍を待つ以外にはなく、やはりと言っていいか敵の援軍が来て野戦突入となった。城内の兵士も一緒になって戦いに来たらきつかったけども、うちの部隊は最低限比や、少なくとも号泣やさみだれ打ちを覚えている武将が多いため、足軽隊程度での遠距離攻撃は得意中の得意となっていた。敵も弓技を使ってくる奴はそれなりにいるが、全員ではないため、全員遠距離技を覚えているということだけでもアドバンテージがあったんだぜ。山岳地形も活かして、一点集中攻撃で敵の総大将以外は壊滅。この後この総大将は一人で逃げ延びることとなる。となればですね、北畑の士気もだだ下がり、城を攻略するのも正直時間の問題。北畑側から降伏すると使者が送られてきて、兵数も無駄にしたくないこちらとしては、心よく了承することにしたよ。城主になって初の城攻略、手柄ゲットだな。ほら見たまえマリサさん、村井の爺さんだって、最低限訓練を積んでいけば、先行第一になれるくらいにはこのゲームなんとかなるんだって。攻城戦での削る力はまだまだだが、確かにこれなら野戦では活躍していけそうだな。さて最後の北畑の城は勝家の旦那を筆頭に攻略中とのことなので、援軍出してもいいけど、今のうちに狩猟及び徴兵など軍拡フェーズとさせていただきたいよ。反米や孤独は現状でもかなりいい技能の高さに思えるが、もっと違う分野や長所になりそうな部分も磨いて、オールラウンダーとして頑張ってほしいものな。と言っても、特にレベル3から4に上げるとなると失敗確率がそこそこはあるようで、全て思い通りというわけにはいかなさそうだな。まあ何回かやっているうちに、多分上がっていくでしょう。部下の育成もそうだけども、自分の能力強化も忘れてはいない。目指すは全技能レベル4以上なので、レベル2であった霊法など、内政、外交方面で使えそうなものから強化開始。戦闘系は馬や鉄砲なんかは、使いどころが現状は限られている気がするからな。まあ多少後回しでも問題ないだろう。思ったんだけど病気になると技能レベルが1ずつ下がるけども、全部星レベル5になれば、病気になっても常にオール4とかちょっと見てみたいよね。それはもう半分チートな存在の気もするがな。ほぼほぼカットしているけども、内政外交系から重点的にやっているだけで、軍事系技能を鍛えないとは言っていない。うまいこと鉄砲の腫瘍ができたことで、こちらも3に上昇。前は超下手くそだったのに、多少は成長したな隊長。的が一瞬止まる一番上のタイミングで狙えば当たりやすいとのイレジエコメントのおかげだね。自力でなんとかしたんじゃないのかい。急速な徴兵などでまたお金がなくなってきたので、再び米を転がして金稼いでたら、名最小になっちまって政務能力が上昇。うちのニワちゃんはやっぱ、かなり行政よりの人間に進化している気がするな。さて勝家の旦那が北畑の最後の城を落としたことで、ニワちゃんの種名が達成。そして次なる種名は六角家がいるあたりを攻略することであり、軍備も整い、味方武将の狩猟もそれなりには終わったタイミングだったので、
ここからは一気に白攻めを行っていくよ。やや訓練度が足りてないように見えるが、まあこのくらいであればドンパチしている間に勝手に上がっていくから大丈夫だろう。織田の援軍の中には縄文爆破なんかを覚えた秀吉がいることもあり、かなりスムーズに攻略は進んでいく。美味しいところは全部援軍部隊に持っていかれちまったが、まあこっちは身分が低い時点で持てる兵数も少ないわけだし、最初はこんなもんだと思っておくか。なおこの戦いで敵武将を一人捕まえたので、説得してみたら部下になってくれたんだぜ。なお能力はお察しだが、まあまあ主要次第では軍資金調達係くらいには活躍してくれるって。さて先の戦い、勝家の旦那らの援軍があったからスムーズにいけたけども、にわちゃん自体が火攻めまでしか覚えておらず、攻城戦攻撃での決定力が不足していた。そこで開墾レベルを上げてモグラ攻めを習得することで、より固い城での攻略も可能としていきたいところだったよ。逆に部下に火攻め以上を覚えさせるとしたら、どういう手段というか方法があるんだろうな。攻城戦にわちゃんだけの頼みとなると、さすがにまだ火力不足だから、半兵衛コロクあたりには将来的に右腕左腕になってもらって、火力源3トップになってもらいたいものだ。せっかくにわちゃん忍術技能が4もあるのに、忍び込んで情報収集すらしないのはちょっと宝の持ち腐れ。次に攻める城に忍び込んで攻略の足しにしていくよ。それとは関係なく、今までの狩猟や戦いでの成果が認められ、コロクと太田の2人の部下の身分を上げられるようになった。さすが2500人じゃ、特に攻城戦で足しにするのもきつかったからね。これからもいけるならば身分は積極的に上げていこう。ってことで、先ほど忍び込んだ城に攻撃を開始し、信長様の上洛への道をこじ開けていくよ。城の壁はモグラ攻めを覚えたこともあって、特ににわちゃんのターンでは大きく削ることが可能となっていた。バチバチな城ならともかく、やっぱりこの規模感の相手には高出力な特技がよくつくみたいだね。敵方に援軍が来て野戦となったが、こちらからしたらお待ちしておりましたご主人様って感じだ。全員弓技を覚えているこっちからしたら、それこそ相手が全員ゴリゴリの鉄砲集団とかでもなければ、遠距離集中攻撃でかなり一方的に敵を撃破していけるからね。身分を無理なく、かつ早急に上げていきたいこちらからしたら美味しい経験値だよ。陸上戦でも水分能力を持っていれば、こういう川を横断することができるみたいだ。一部部隊はまだ水分の強化が終わってないため、左にある橋まで回り込まないといけないが、水分を覚えている連中はサクッと渡れるため、地味に役立つなこれ。まあ、総大将のにわちゃんが先陣切って孤立気味に戦っているのはどうかと思うが、すぐに主力の半兵衛君も向かわせます。多少強引でも川の向こうに急ぎたかった理由は、決められるのなら野戦で決めてしまいたかったからだ。うちの部隊はにわちゃんがモグラ攻めを覚えたとはいえ、攻城戦能力はまだ未熟。対して野戦は軍学の半兵衛、弓の太田さんを迎え入れた時点で、実は遠距離だけでなく近接戦闘もそれなりに得意だったりする。確かに長引くほど、戦果を稼ぐことはできるけども、その分せっかく徴兵した兵士が粉みじんとなってしまうため、今みたいに決められそうだったらさっさと決めて消耗を抑えるのを優先した次第だ。ということで、城内にこもっていた敵総大将撃破。総大将にとどめを刺した小六が今回の MVP みたいだな。全部の城じゃないけども、最後は稲葉一徹さんが観音寺を攻略したことで六角家滅亡。やるじゃん一徹と思いながらも、これにより南近江の攻略は達成されたので、にわちゃんの勲功もぐっと上がることになったな。ちなみに次は山城の国、言ってしまえば二条城方面を攻略しろとの命令だ。まあ二条城なんて硬い城、今の俺たちには無理だろと思いつつ、わざわざこんなに北に来ているのは馬の調達を行い、そろそろ一部隊でいいから騎馬隊を編成してみたいという願望からであった。確か騎馬隊は弓技が使えなくなっちまうが、野戦では機動力が持ち味になる。うちのメンツなら半兵衛か小六あたりに騎馬を指揮させてみたいものだぜ。最悪鉄砲や騎馬は有能な部下にまあ任せても今はいいと思ってるけど、そろそろ放置気味だった武芸レベルを上げに京都で特訓をぼちぼち開始。まあ襲われた時に頼りになるのは自分の腕なところがあるからな。とりあえずこれで強襲より火力があるらしい連続斬りを覚えたが、一般的にすぐ覚えられる技はここまでっぽいか。本当は京都の道場に入門したいんだけど、先生と馬が合わんのか、なかなか親密度が上がっていかなくてね。プレゼントもできないから、手早く入門できる方法があったらコメントでぜひ教えてほしいよ。まあ武芸も鍛えたいということならば、入門した方がより強くなれそうだもんな。茶道を鍛えると思ってもいなかった外交交渉が通ってしまうこともあったりする。ってことで大阪にてお茶の特訓、昨日も4レベルまで強化されただけでなく、徳の心と最後の札と思える技能も獲得。なおモグラ攻めを覚えた開墾同様、少なくとも京都での開墾修行と大阪での茶道訓練はこの先教えることがないと訓練不可能となった。着々と最大レベルへの道に近づいているような気がするな。二条城は援軍に入るなどの形ならともかく、単独では無理というか手こずるので、先に淡くて打ちだけでも落とせそうなところで経験がてら攻め落としていく。なお今回初めて騎馬隊を編成してどういう感じなのか使ってみることに。攻城戦では多分弓が使えない分劣化しているのだけども、野戦の機会があったらぜひ近接戦闘での活躍を期待しているよ。しかし三好にはもう余力がないのか、残念なことに援軍は来ることがなく、最後の門を突破。半兵衛筆頭に活躍させられたことは嬉しかったが、まあ少々残念な結果には終わったな。ちなみに二条城では三好長慶直轄の城と信長軍、徳川援軍の境さんが全力でぶつかっている様子。そっちに援軍として出向いた方が良かったかもしれないね。しかし今更なのでと、京都において武芸の特訓、連続斬りでとどめを刺して、能力も2から3にこの後上昇したよ。
武芸が1上がると気合ゲージも2つ上限が上がるから、それだけでもちょっとだけだが幅のある戦い方がやりやすいんだよな。その後は合戦に行こうと思ったら、誤って偉いものをしてしまうし、にわちゃんプレイで裏切るにしたって、せめて本能寺の後で成り上がるべきと思うしな。逆に上洛寸前で裏切ったとしたら、それはそれで面白いけどもね。まあしかし、ギリギリだけど二条城は落とせたみたいで、これにて山城国攻略も完了。武士勲功も獲得できて、しばらくは三好の残党狩りが続きそうだな。なお攻めに行った芥川城は、観音寺を落とし居城としてる一徹の兄貴に援軍をもらい、結構あっさり落ちる感じで終わりそうだよ。やっぱり援軍は来なかったし、馬の活躍が見れるのは、次回以降になりそうなんだぜ。ということで二条城を落としたの僕じゃないんだけども、上洛して区切りがいいので、最後にはちゃんのステータスを確認して締めとしようか。だいぶレベル4の能力が増えてきたように見えるな。しかし水軍や鉱山など、まだレベルの低い技能もあるから、そこも今後少しずつ改善しながら、いけるところはそろそろ5レベも目指したいものだ。そうだね、とりわけ最初からレベル4だった建築あたりはマックスにしないと格好もつかない。建築もそうだけど、今回開墾だとか鉱山だとか城の内政関係はほとんどしなかったから、次回からはそっちも少しずつ増やしていければなと思ったところで、本日の動画はここまで、ご視聴ありがとうございました。よろしければ、高評価、チャンネル登録、秀吉編の動画なども見ていってくれると嬉しいんだぜ。